アッティラ・シハーは、ハンガリーブ・ブダペスト出身のヘビメタルミュージシャン。主に、ブラックメタルの分野で活動している。特にメーヘムのボーカリストとして著名。ボイド・オブ・イ・ボイセーズというソロプロジェクトも知られている。ハンガリー人の生命表記では、チハル・アティラとなるが、本記事では、バンド活動などで主に使われる、ヨーロッパ風の生命表記を用いる。彼のボーカルは、 作家のイアン・クライストにオペラティックであると評された。素顔のアッティラ1985年にハンガリーのブラックメタルバンドトーメンターでボーカリスト兼ギタリストとして活動を始める。アルバムと同程度の曲数を収録したデモテープアンのドミニをリリースするも、その後トーメンターは1991年に解散。 トーメンターの活動で、ノルウェーのメーヘムとの関わりが生まれ、デッドの自殺によって、空席となっていたメーヘムにセッションボーカリストとして、招かれた。そして、ファーストアルバム、デミスティリース・ドム・サターネスに参加した。メーヘムに参加した後、アッティラは、プラズマプール、アボリムやコログのような、様々なバンドで活動するようになる。また、ハンガリーで、ロックオペラ、 ジーザスクライストスーパースターにカイアファとして出演したこともある。また、再結成したキープオブカレシンにボーカリストとして短期間参加した。また、アメリカのドゥームメタル、ドローンメタルバンド3王の影のメンバーでもある。アッティラは3王で5枚のフルアルバムに参加した。その中には3王の最も成功したアルバム モナリスディメンションズが含まれ、世界を回るツアーにも参加した。2004年には、マニアックの脱退したメイヘムに加入した。1992年にファーストアルバムのレコーディングに参加した時から実に12年経過して、正式加入することとなった。加入前から不安定な状態にあったメイヘムは、アッティラ加入後もしばらく目立った活動はなかったが、徐々に持ち直し、 2007年にホースアルバム、オルドア・ド・チャオリリース。同アルバムは、ノルウェーのグラミー賞と呼ばれる、スペルマンプリゼンを受賞し、ワールドアイドツアーを観光した。また、サン・3ーのグレッグ・アンダーソン、オレン・アンバーチと、ベリアル・チェンバートリオというプロジェクトも始めている。また、この他にもサン・3ーのスティーブン・オマリー、オレン・アンバーチとグレイブ・テンプルというプロジェクトでも活動している。 2008年11月には、ソロプロジェクト、ボイド・オン・ボイセーズを指導させる。同プロジェクトは、ウルベルなどのバンドのサポートアクトとしても活動した。彼は、ディセクション、エンペラー、トーケ、ウルベル、カレント93、ジャーボー、トビーナップ、バンクス・バイオレット、ネイダー・ソディックなどの多くのアーティストとのコラボレーションも行っている。彼は、映画製作所で働いていた。 トニー・スコットのスパイゲームでは、プロダクションデザイナーのノリス・スペンサーの最初のアシスタントであった。ただし、これを、ファーストアルバムとする場合もあるクリースタ、イアン、サウンド・オブ・ザ・ビースと、ザ・コンプリート・ヘッドバンギング・ヒストリー・オブ・ヘビー・メタル、ニューヨーク、ニューヨーク、ハーパー・コールンス・パブリッシャーズ・インク、P275 ヤン・クライスト、 魔獣の鋼鉄目白化ヘビーメタル全史、中島由か役、早川処防、2008年、440ページ。ISBN 41億5 2 0 8万9431。 http://www.metal-archivs.com スラッシュアルバムスラッシュ tor m e n t a r スラッシュアノ 6 5 5 5 h t t p w w w m e t a l a r c h i v e s c o m スラッシュパンツスラッシュ t オ・アール n t o オ・アールスラッシュ二2 6 8インタビューフォーフレンチオンラインマガジンレテネル ディセンバー2007 http コロンスラッシュスラッシュ www.leseternels.net スラッシュ interviews.xpx id イコール112ダムラ明オルドアドチャオ CD ライナーメイヘムオールドアドチャオのアルバムノーツ日本東京都千代田区ディスクユニオン d e a t h o f t e s i r e d h e l l h a m m e r a d d e d t o l i n e d h u p p r a v e w o r d s dot com2009 年10月4日リリーブド2009年11月10日 C r e d i t s f r o m d i s c o g s d i s c o g s dot com 2011年4月18日、リリーブドン2011年4月18日、ありがとうございます。